どうも、筋肉です。今、サイヤマンの家に来てます。コラボ動画を撮りに来てまして、で今、撮り終わって、サイヤマンの上でお仕事をしてます。今から、まあ、ドッキリというか、隠し撮りで検証をちょっとしたいなと思います。まあ、検証内容としては、サイヤマンの筋肉を褒めちぎったら、お金を借りれるんじゃないかということです。限度額が上がるかも。限度額が上がるんじゃないかっていうのをやりたいと思います。まあ普段ね、弟子と師匠みたいな、先生みたいな感じ、先生というかみたいな感じでやってまして、普段ね、そんなにね、サイヤさんの筋肉をめちゃくちゃ褒めちぎるってことないんですよ。まあもちろんすごいとか、すごいっていうか、よくなりましたねとか、大きくなりましたねとかもちろん言うんですけど、とにかく褒め倒します、サイヤマンを。もう今までないぐらい、はい、すごくいい気分にさせて、いい気分にさせたところで、限度額アップの申請をしてみたいと思います。ちなみにいくらぐらい頼む？まあ本当は50いきたいんですけど、ちょっと50、いきなり50アップは多分100万になっちゃうから、まあ前までの動画でも言ってたし、サイヤさんのところの動画でも言ってるんですけど、今サイヤさんに50借りてまして、なかなか限度額が上がんない、渋いなっていうのを動画で話してたんですけどもね。いければ20、最低10、最低10、最低10いこうかなと。10からいって20いけそうって言ったら20かなっていう感じで、まあ筋肉大好き脳筋男は褒められたらお金を貸すんじゃないかというのを検証していきたいと。もう ガチで本気で借りに行きます。本気で借り、本気出す、本気出す。で、もし、いやちょっともう50から上げれないなってなったら、実はこういう企画で隠し撮りしてましたと言います。で、もし借りれたら何も言いません。何も言わない、何も言わない、もうそのまま借ります。そういうこと。そのまま借りて、この動画を出した時に、サイヤさんはこういうことされてたんだと気づくことになります。撮影だったんだと。うん、もう、ここのところに振り込んどいてくださいって言って、そのまま、振り込んでいただきます。なるほど。でね、バレないところにカメラ仕掛けて、サイヤさんと普通に話してる感じからちょっと違和感ない感じで進めていけたらな、みたいな。バレないように、ね、やっていきたいと思います。はい、カメラを仕掛けました。多分ここだと絶対わかんないと思います。で、もうちょっと早速サイヤさんを呼んで、適当にお話しして本題に入ってお金を借りようと思います。呼びます。サイヤさん、これ飲んでいいっすか？いやいやいや、モンスター。うん、砂だけ、砂だけってまあゼロだから。仕事進みました？まあ、ぼちぼち。でも今、あれどんな感じですか？体いい感じ？絞れてきました？まあ、一応ね、30で今何日前だろう？35、6日前、36日前ぐらい。いつでしたっけ？7月18日。18か。そう、でも結構近いっすね。結構近いからちょっと焦ってる。1ヶ月後ぐらい。1ヶ月後ぐらい。1ヶ月後ぐらいか。1ヶ月前の体見てもらっていいですか？あ、うん、見たい見たい。1ヶ月。今何キロですか、体重？今朝が 67.7 まで落ちたの。おお。あの、大阪行った時は69とか、はいはい、まあ、70行ったり69とか。何キロ系でしたっけ？65。ああ、かなり良くなったっすよね。かなり、うん、まあ、でも絞りは絶対大丈夫ですよね。もうだからあと、いや、何キロじゃないか、1キロとか。まあまあ、そこは問題ないっすよね。はい、胸もだいぶでかくなって、腕もやっぱだいぶ太くなったっすね。でも日頃のオーバーワークもこれで、胸もめっちゃでかくなったっす。胸いいっすよね。なんか、あの、鎖骨の下から生えてるじゃないですか。鎖骨の下？そう。なかなかそう、日本人であまり鎖骨の下から、その、ボボンって出る人いないから。めっちゃ褒める。いや、ほんとに。めっちゃ、え、こう？そうそう、それなかなかいないっすよ。
ここは上部というか、まあ本当鎖骨の下からボコって出てくる人は、そう、なかなかいないっす、これは。普通にファイナリストとかでも全然いないっすよ、そんなに。マジでマジで。めっちゃ分かるじゃん。本当にいないっす。マジでいないっす。で、背中もだいぶ。背中も。よくなってるし。多分厚みはね、多分ついたわ。足は、足どんな感じですか？前よりは、でくなってるはずなんだよな、明らかに。なんか大体直近も出てきてし。でもあんな超きついことやったのに全然筋肉つかない。いや、でも前より全然ついてますよ。まあまあ確かに、確かに、明らかに。明らかについてますからね、結構いけんじゃないかな、これ。いける気がします。だって60東京クラスで65キロですね。東京クラスで65キロ。多分、馬力で負けることはないと思う、普通に。なんか、名簿が出て、はい、俺よりも身長が低い人が多分3人ぐらい。でも、仕上がり体重を見ると63とかって書いてあったから、確かに馬力で言うと、そんなに劣りすることもない。まあ、そう、あんま体重関係ないですからね。体重だって、ね。俺より重くて仕上がる人なんていっぱいいるし。そうか。ただ体重以上にさやさん大きく見えるから、絶対めちゃくちゃ有利っていうか。マジですか。大きさで負けることはない。で、仕上がりでも多分仕上がり外さないだろうし。まああと多分おそらくこのケツがこれぐらいなんだって、はい、ああ。だからあと20日ぐらいあれば、まあいけるっすよね。脂肪であと1キロか2キロ、1キロ2キロぐらい、1キロ2キロぐらい電子飛ばして65。勝ったんじゃないかこれ。勝ったかな。優勝も全然いけるんじゃないかな。マジか。それはでもちょっと励みになるな。普通に、はい、まあ、足は もっと、はい、必要ですけど、上半身だけだったら全然日本選手権でも戦えますよ。マジで。タイヤさんと同じ身長の人たち、同じぐらいの身長の人たちの日本選手権に出てる人を見ると、足すげえな。まあ足はすごいけど、上半身は全然戦えるです。マジで。マジで。だいぶ進化しましたね。でも、日頃の。本当に進化したっすよ。だってそれまで、オーバーワークする前まで、普通のアブローラー君だったのに。そう、アブローラー君だったからね、アブローラーと、鉄上げ反動ベンチプレスだ。150上がったぜみたいな。で、やだったね。今もう完全にでかくなってボディビルダーになって。いや、めっちゃ嬉しいな。いけんじゃないか、これ。いけるかな。これでね、優勝すればね、はい、これだけやっぱトレーニングいっぱいやんないといけないんで、トレーニングも締め切りやんないと。確かにね、みんな確かになるだろうし。確かに。いろんな情報が出回ってるけど。いや、結局ボリュームが大事だろ。ボリュームともう強度。強度。大事なんだ。そうですよ、最近、あ、YouTube、どうすか YouTube？ うん。YouTube ってか、なんかいろんなアパレルやってるじゃないですか、アパレルとか。まあ、でもなんか、今、今度ほら、順調ですか？オーバーワーク出すし。おー、そう。じゃあもう順調だ。オーバーワーク。オーバーワークは多分売れるね。潤ってますか、今。じゃあ。よくあるの潤ってるでしょ。俺、潤ってんの？潤？うろって一瞬なんですよ、一瞬うろって。それはさ、いや俺だってわかるよ、大体あの再生数とかさ、見て、もう結構いってるから。まあでも俺 YouTube 以外にもその芸能のもあるし、まあだいぶ動くでしょ。あとプロテインも出してるんで、めっちゃうろってる。一瞬だけど、一瞬だけなんですよ。一瞬しかうろわないです。一瞬うろって、あとはもう一気に使うじゃないですか。それはちょっともう大体わかるか。一瞬しかね、はいはいはい、すぐ使っちゃうからあれなんだよな。だってこの前も大阪で結構使ったじゃないですか。あ、びっくりしたよ。結構使ったし、はい、ああいう使い方しちゃうから。なるほどね。で、やばいっす、マジ今月やばいっす。え、なんか、めっちゃ稼げてるとこ。いや、あ、普通にお金、お金がない。やばいっす。もう普通に多分っていうか、このままやったら全然家賃払えないです。
マジやばい。それ俺何回ぐらい聞いたから。私払えない。いやマジで払えない。マジで今月本当にやばくて。オーバーワークしすぎだよ。だってマジで財布完全にドロップセットしてるんで。なるほどね。オーバーワークしてるし。企画会見ましたよ。え？これ感謝して褒めちぎって金貸してくれとかいうカメラあんじゃないですか。いやそんなこと絶対しないっすよ。どこかカメラあんじゃないですか。そんなことしないっすよ俺は。いやそんなこと全然しないっすよ。そりゃ全然しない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 。さすがにそんなのしないっす。めっちゃ筋肉褒められたからな今。そういう筋肉が褒めたらいくら貸してくれるかっていうのって多分どっかにあるんじゃないカメラ。 GoPro とかあるんじゃないの。 GoPro 買ったけど使ってないですって。ここ外ばかりに GoPro をバレたーバレたーバレたーどこにあるの。バレましたバレたどこにあるのカメラ。あそこ、そこ、あそこのすごい隙間のところサプリとサプリの間に隠して。これわかんないでしょ。わかんない。もうだってはもうそんな筋肉、人の筋肉褒めるタイプじゃないの。ミスったな。いやミスったな。普通に筋肉褒めるタイプじゃなくてもう普通にいつものテンションで帰れよかったな。いつも通り帰れよかったですね。筋肉いきなり、いやーいきなりって鎖骨の下にこうとか日本選手権行ける。そりゃなんかもう、まあ、気分良くなりましたよ。ミスったなぁ。その筋肉大好き男ならめちゃくちゃ褒めちぎれば気分良くなって10回ぐらい走ってくれるんじゃないかっていうので。ああなるほどね。でもこれは効力あると思う。ミスったー。もっと、いやいつも通り行きやがったなぁ。いつも褒めすぎたのかもね。褒めすぎましたね。褒めすぎたのか。いつもお金貸してもらうぐらいの。そうそういう感じのなんかふわっとした感じとかあったら。いやーこれミスです。実写カメラのもんな。これでね、もし借りれたらこのままネタバラシしないでもう普通に借りようと思ってます、はい、ああちなみにいくら借りようとしたら。最低10。最低 10! いければ20で、もうネタバラシしないでそのまま借りて普通に家賃の支払いしようかなと思ったんですけど、はい、そんなそれでそれで動画出してその時さやさんが気づくようにしようかなと思ったんですけど。でもこれワンチャンこれで家賃払えるこの動画で。いやーミスった。いやーこれちょっとね、はい、いやー言われるともう分かるね。まあ言われる。全然気づかないわ。普通に入ってきたら分かんないですよね。うん、なんか普通になんか飲み物飲みたいだけなのかと思って。いやこれはミスった。ちょっと本当に褒めすぎた。ちょっと普段と違う感じ。違う。そんな人の筋肉褒めないよね。いやそうなんですよ。さやさんにはもう腹筋と絞りしか褒めないですからね。腹筋やばい。確かに。いや鎖骨のあったらからドーン。あれはそうっぽかったっすね。確かに。俺そんなこと言われたことないし、そんなこと言ったことない。いやミスです。これは俺のミスだ。あーやってしまいました。あーチャンスを逃した。逃したね。いやーということで、はい、ワールドカップならず。いや惜しかったね。惜しかったっす。褒めすぎだね。やりすぎましたね。やりすぎた。さ普通になんかもっとスッとこう、うん、そうっすね。もうお金貸してくださいの方が普通、いつも通りいけばよかったっすね、うん、してなんかあもう企画の匂いがしたもん途中から。程よくが一番いい。程よくね。はい。褒めすぎても良くない。そう。褒めだったら一部位で。足も褒めてきたから。いや確かに足褒めましたね。ああそれミスだな。胸と背中も褒めるし、はいはいはい、腕も褒めるし、はい、全部褒めちゃう。全部褒めましたね。ダメだよ。足も相当褒めてしまったな。しかも日本選手権で普通に戦えないんじゃないですか。それはダメだ。それはバレる。いやーやりすぎました。やりすぎやりすぎ。失敗です。筋肉は褒めだったら 1V ぐらいにします。 1V で、ちょっとこれ何ヶ月がカーボーに、はい、もう一回チャレンジしちゃってもらう。いやもう本当にバレないぐらいの、ね、バレないぐらいのね、はい、感じでちょっと何回やれてます。やりました。あらっしゃ。あもうこれで終わりなの。もう終わりです。マジですごいな。失敗したから。あ失敗。もう終わりです。くっそ。